ファーミントンズを狙ったことはあるか？ファーミントンズ？何それ？俺たちに少しでも興味を抱いた従業員を解雇してるみたいだ。多分違法。奴らの薬局から侵入できるかやってみる。何が起きてるのか調べよう。なあ任せ。そこへ行くついでに処方箋の薬を出してもらいたい。もちろん助手の名前に。僕の薬盗んだ？何？違う、そんなわけない。あんま忘れてくれ。よし、監視システムに侵入した。あとはアクセスポイントだ。いいね。ブルーム製品を試していたようだな。説明して。ブルームのアルゴリズムを使って従業員を選んでたんだ。キーワードリストの1番を見てみろよ。ああ、もう最高だな。さすが私たち。僕たちを支援してクビになったんでしょ。守らなきゃ。支援者だけじゃない、興味を持っただけでもだ。本部を調べてみる。クビになった人に素敵な解雇手当を送ろう。ハッカー集団であるデッドセックのフォロワー数が増加中です。シリコンバレー関係者たちは次のハッカー攻撃に備えていると噂されています。このハッカーグループは標的を拡大し、企業や機関の違法行為を暴露してきました。これが市民の注目を集め、今では多くの人々がその手段の是非はともかくデッドセックの試みを支持しているようです。今、ファーミントンズ本社内部が見えてる。さあ、富の再分配を始めよう。それが聞きたかった。元従業員にはいい週末になれ。1万ドルずつ送ったからな。経理担当に気づかれない？もちろん気づかれる。でも違法口座から送金したから泣き寝入りだ。正しいやり方よ。まったく残りの奴らのハードルを上げないでくれ。
まったく、どうすりゃ。ところで、理由もなく毎月プロビブルーに電話したら、たらい回しにされて終わった。危険条項だとよ。ろくでもない条項だな。みんな同じ目に遭ってる。最悪な保険だ。大丈夫だった、問題ない。今回の失敗だっただけさ。プロビブルーの保険入ってるか。政府をハックして完全保証にしてやる。保険なんて必要か。プロビブルーがどうかした。危険条項を悪用してるようだ。プロビブルーのサーバーを調べないとね。パスワードがあれば早いな。近くの従業員を探してる。いた。 IT 担当だね。パスワードを持ってるはず。お仕置きだ。え？あの男は今日クビになった。パスワードは使えない。ウープス、ごめん。シターラが古い情報を扱うとはね。頼りにしてんだぞ。最新の情報を頼むぜ。だからごめんってば。まったく。ほら、別のプロビブル従業員だよ。確かか？ええ、確かよ。本当に確かか？くたばれ、マーカス。さっさとパスワードを手に入れて。パスワードを手に入れた。位置は送ったか。もちろん。本当に正しい場所か。変わったかもしれない。マーカス、いい加減にして。全然許してくれないな。見張りが場所を特定した。殺し屋を行かせる。こいつは全てを手に入れたな。ええ、酔っ払って俺は世界の王だって。アクセスできたか。
データを分析してる。本当に？最新データか？あーはは、面白いけど今は嫌味なだけよ。すごい、ほぼ全ての買い物を監視してる。ファストフード、ビール、チップス、買えば料金が上がる。それが奴らの危険情報だ。騙される危険。アルゴリズムに調整がいる。今やってる。これからは同じことしたら料金が下がるよ。 CEO と CFO を懲らしめないとな。リムジンサービスを使ってるみたい。車を追跡すればいいよ。インストール中。 CFO と CEO の GPS データを入手した。まず CFO。 どうだ？銀行取引情報最高。やつだけの保険料を設定してやれ。お気に入りのバーに行くたび料金がアップ。よし、次は CEO だな。どうだ？慎み深い出会いにログインしてる。奥さんがいるのに。この情報に興味持つかも。奥さんのアドレスを追加しよう。出会いがあるたびに確認のメールが届く。いいね。楽しみだな。